猫は頭にお社風キャップをかぶっていて、首にはしめ縄風マフラーをつけています。さて、しまねっこの後ろ姿をご注目ください。しまねっこの後ろについている少女結びは、皆さんと島根県を結ぶ縁結びになっています。さて、今年の島根県、とっても特別なんですよ。何が特別かというと、縁結びで有名な出雲大社が60年ぶりに全ての屋根の吹き替え作業が終了し、5月には平成の大遷宮が行われます。60年に一度の大イベントなので、皆さんぜひ島根県にお越しください。そして島根っ子を待っている島根県のブースはあちらの一塁側の付近にありますので、皆さんぜひお越しください。また名古屋にお住まいの方がなかなか手に入れることができなかった島根っ子グッズも販売していますので、ぜひ皆さんお越しください。島根っ子と一緒にお待ちしています。ありがとうございました。ありがとうございました。エントリーナンバー4番島根っ子でした。非常にステップが軽快です。キッズが巧みですね。はい、後ろ姿も可愛らしい少女結びということでした。ではエントリーナンバー4番のキャラクターに参りましょう。ワンマルくんどうぞ。